はい、こんにちは。今日はパターヘッドとボールの物理的な関係性、それからパターヘッドのロフトの問題、そしてパターヘッドが地面からどのぐらい浮いているのか、そしてその浮き具合、地上高と呼んでますが、パターヘッドが地面からどのぐらい浮いて当たるのかによってどういう影響があるのかですね。あとは軌道です。パターヘッドの軌道が上から見る軌道ではなくて横から見る軌道といいますか、つまりレベル、水平、最下点で打つのか、それからアッパー、もしくはライズですね、上昇していく過程で打つのか、あるいはポール、ガンブロー、打ち下ろしていく過程で打つのか、そういうことによるボールの転がりの影響、この辺のお話をできたらなと思っております。まずですね、プロゴルファーでパターの上手い人がどんな風に構えてどんな風に打ってるのかっていう、そういうお話。次にですね、パターヘッドとボールとの位置関係、パターヘッドが地面スレスレで打突するのと地面から浮いた状態で当たるのとどんな風な関係性があるのかという、そういうお話。それからこれ同時にですね、ロフト、パターヘッドにはロフトが昔は4度、今は3度、あるいは 3.5 度、そしてプロの好みによっては2度というふうにロフトがついております。もちろんゼロロフトもあります。ゼロロフトのパターもまだ十分に浸透はしておりませんが、市販されております。そして私が数年前から提唱していて、最近試作品をですねいくつか作っております。マイナスロフトのパターがボールにどういう転がりに対して影響を与えるかというね、そんなようなお話。そしてこのボードでは軌道の話もします。軌道も重要で、レベルなのかボールなのかアッパーなのか、それによって軌道に対してのロフトの関係性ですね、この辺の話もしたいと思います。そして最後、このボードは一番上がレベルで2番目がボール、そして一番下がアッパー、ライズとなっておりますが、その打突のですね関係性を説明して、何が良くて何が悪いのかという、そういったお話をしたいと思います。それからもう一つ、ボードではないんですが、皆さんの理解をね深めていただくためにまた別のですね図がありますので、それも見ていただきながら解説をしていきたいと思います。こちらパターの上手なプロのねパッティングフォームを画像解析したものです。こちら池田勇太プロ、そしてこちらが松山英樹プロ、そしてこちらがキャメロン・スミスプロ、そしてこれ足だけですけれどもタイガー・ウッズプロですね。それでいわゆるハンドファーストという動作がね、皆さんご存知だと思うんですが、パターも多くのプロがハンドファーストに構えて、インパクトもハンドファーストで打っております。一番左の池田勇太プロは 9.7 センチのハンドファーストで、この当時の情報では2度のロフトのパターを使用しているという情報が入っておりまして、インパクトロフトはですね 4.92 度ということです。1度がですね約 1.5 センチのハンドファーストになりますので、こちらはですね10センチですから7度ぐらいですねハンドファーストにしていると。こちらまず注目してもらいたいんですが、マイナス 4.9 度というね、インパクトロフトになってるっていうのは、ちょっと驚く方もねいるかなと思うんですけど、ほとんどのプロがですね9センチから10センチのハンドファーストを取ってます。池田プロは1センチ程度大きい、ハンドファーストは大きい方ですね。で、例えば松山プロも6度のハンドファースト、スミスも6度のハンドファースト、タイガー・ウッズも6度のハンドファースト。6度ということは9センチはハンドファーストにしているという、そういうことになりますね。じゃあパターのロフトは何度なのって言ったら、4度以下のロフトのパターを使っているということはね、もうすでにマイナス2度っていうことじゃないですか、ね、構えた時点もしくはインパクトロフトでマイナス2度というね、多くのプロでこういった現象が起きているということをまずお示ししたいと思います。はい、じゃあ次の
ボードに行きますね。はい、こちらはですね、ボールとパターとの関係を示した図になってまして、このパターはよく市場に出ておりますピンパターです。ピン型パターで、キャメロンのピンパターのシルエットになっております。で、実寸大ですので、ボールが 42.67 ミリですね、直径で、これ42と書いてあります。 42.67、中心が21、そして、パターヘッドのこの、高さといいますかね、ここの部分ですね、この厚みがいろいろあるんですけど、24が多いです。24、キャメロンも24なので、ピンパター24でずっと来てますので、25っていうのもあるんですけれども、24にしてあります。っていうことは、地面スレスレに今このパターンのねシルエット来てますが、地面スレスレに来るとボールとパターヘッドの関係はこういう関係になるということですね。そしてボールの重心は当然真ん中、そしてパターの重心はですね、このね真ん中じゃないんですよ。ちょっとね低いんですよ。ちょっと低重心、この辺りで、接点はどこに来るかというと、ここは赤道ですからね、赤道で当たるにはゼロロフトですね。でこれ4度のロフトがあるということは、赤道よりも接点は下に来るということです。こういう関係になっちゃうんですね。でこれで果たしてパターヘッドのパワーがボールに十分に伝わるかって言ったら、これ当然ノーですよね。じゃあどうするのかというと、このパターヘッドが浮いてくると、こういうことですね。そして赤道上に近い部分に当たって、なおかつですね、このロフトが今これちょっと黄色いのが見えるじゃないですか。これは実はマイナス1ロフトで、これプラス4なんですよ、上のブルーがね。それでブルーで打つとなると、この4度のロフトを相殺するがためにね、ハンドファーストで、多くのプロが6度ぐらいのハンドファーストをするわけですよね。ということは関係としては、地上高が12ミリ浮いたところで、この4度のロフトのパターを相殺してですね、なぜ6度なのかっていうのはちょっとこの2度のズレに関しては後で説明しますが、0にするには4度ですね。そうするとこういう関係でほぼ一直線になるという、これがお分かりいただけると思います。ですからこのピン型パターはですね、地上高12ミリ、14ミリぐらいまでスコアいいんですが、9ミリから12ミリぐらい、あるいは14ミリぐらい、15ミリを超えちゃうとちょっとね転がり悪くなっちゃいます。こういう状態ですね。15ミリを超えてこういう関係性になってくると、ファーストマイナス4ぐらいで、プラマイ0。そしてね、もう一つここで言いたいのは、これはちょっと悪くなるんですが、ちょっと下げておきますね。じゃあこのぐらいにしておきます。地上高12ぐらいにして、今ほぼ4度ぐらいのロフト、相殺した状態、ゼロロフト、パターヘッドの重心と接点とボールの重心が合ってるという、こういう関係で、 P を見るとですね、このパターフェイスの部分はここじゃないですか。パターフェイスの部分ね。つまり結構フェイスの下の方に当たるっていうことなんです。ですから上手い人ほどですね、このフェイスの真ん中よりも下のところあたり、ここでばっか打ってるんで白っぽくなってくるんですよ。塗装とか剥がれてきてですね、真ん中じゃないんです。こういう形のパターはもう低重心になってるんで、ヘッドを浮かせてなおかつハンドファーストで打ってますので、そうすると打点が真ん中に来ないってことなんです。でもちろんね、
先ほどのようにこんな風に打ってる人がもしいたとしたら、これは大変ですよ。フェースの上の方に当たっちゃうってことです。この辺りに当たっちゃう、ね、真ん中よりもさらに上に当たる。そしてこのパターは低重心だから、ヘッドのパワーが十分に伝わらないというね、パターのヘッドのパワー、これはご理解いただけますよね。そして今度この私が考案しておりますこのマイナス1って、これマイナス1になってますね。でマイナス1ってどのぐらいなのっていうと、ほんのわずかなんですよ。今ね、ここは接点でいうと0が赤道上にあってですね、マイナス2ですと、赤道よりもほんのわずか上ですね。でこれ実寸でいうとマイナス6度で3ミリなんですよ。赤道から3ミリ上で、4度でですね2ミリなんです。ということはもう1ミリぐらいなんですよね。マイナス1っていうことはもうほぼ赤道なんです。で皆さんは4度のパターが、当たり前になってきてるんで、ちょっと最近 3.5 とか3とか出てますけど、4度のパターに慣れちゃってるから、マイナスっていうとすごくアレルギーが出ちゃうんですけど、もう全然おかしくないっていうのは分かりますよね。このもうゼロにほぼ近いってことです。マイナス1度っていうのはね。そして4度のパター、ロフト4度のパターはですね、これ私実験やっておりますが、4度のパターで、地上高じゃあ9ミリとか12ミリとか、このぐらいで打ったとします。で重心は合ってんじゃないかと。でも接点はロフトがありますからね。ここが垂線なので、これでちょうど4度ぐらい。そうするとこの P 点というのは赤道よりも下になるんですね。これは分かりますよね。そして4度ですから赤道より2ミリ、わずかですけど2ミリ下なんですね。先ほどマイナスの時ばっかりわずかって言って、もちろんプラスも、わずかなんですが、この2ミリって結構ね大きいんですよ。こちらでいうところのね、赤道よりも 2ミリ下なのか、2ミリ上なのかっていうと4度の違いでそれだけの違いがあるということで、それは先ほど言ったのは小さいと言って今度は大きいとおかしいじゃないかということなんですが、実際その影響で言うとですね、プラス4度のロフトで実験結果を見るとものすごいスコア悪いんですよ。すごく成績悪い。どういう成績かというと、まずね、ボールが結構やっぱり横滑り、あるいはこのインパクトのパワーが強いとやっぱり浮き上がっちゃうんですね。そして落ちて、バウンドしながら地面の抵抗が来て順回転になっていくという4度のロフトがあるインパクトですと、そういうことが起きてきます。そしてこれがですね0度とかマイナスの1、2度ぐらいまではものすごく成績が良くて、打った直後にですね、直後といってもそのインパクトのパワーにもよりますが、比較するとですね、プラス4度とマイナス1を比較すると、そうですね、比率でいうと 1.3 倍ぐらい、1.2 倍から 1.3 倍ぐらいより転がりがいいという、そういうような表現ができます。これはですね、かなり精密な機械で1ミリずつヘッドをね、1ミリずつ浮かせていくと、この地上高の話と、それから4度のロフトをだんだん立てていってマイナス2度にしていく。そしてなおかつ地上高を浮かせていくという、そういう細かい実験をですね、ピンパターでもやってるし、マレットでもやってるし、ブレードのタイプでもやってるんですよ。その結果、客観的にですね、統計学的に検証した結果、もうプラスはもう絶対ダメ。もう本当にひどい。ばらつきも出るし、ボールが転がった距離ですね、転がったり転がらなかったり、そのばらつきも大きいです。それから転がらないです。よく転がるというのはやはりこの0、プラマイ0で当てている、もしくはマイナス1、もしくはマイナス2ぐらいまで。そして地上高はこのピンパターの場合ですね、ピンパターの場合12ミリで14ぐらいでもいいです。人間がやりますから、じゃあそのゴールどこなのっていう部分ですが、やっぱりエリアである程度ね示さなくてはいけないと思いますので、そういう意味で言うと9ミリ以上、
地上高9ミリ以上、そして14ミリぐらいで、この間ね、マキロイ見たらショートパッドでこんなところで打ってました。18ぐらいで打ってました。いいのかよっていうぐらいすごく上で打ってました。これマキロイです、ね、ショートパッド。そのパッドは残念ながら外れてましたが、ですから皆さんね、アマチュアの場合ね、やっぱりダフりたくないから結構ね3ミリ5ミリこのぐらいで打ってるんですよね。そして、ハンドファーストの度合いも10センチって結構大きいじゃないですか。だから10センチまでハンドファーストしてない、3センチ、つまり2度ぐらいのハンドファースト、つまり4度のパターのロフトだとプラス2度で打っちゃってるってことです、ね、1度につき約 1.5 センチですから、3センチのハンドファーストであると2度しか相殺できないので、4度のパターがプラス2度ということね。で、先ほど一番最初に示したパターの上手いプロたちは9センチから10センチぐらいハンドファーストにしてて、6度ぐらいね、ここですね、このぐらい。そしてヘッドの浮き具合は12、タイガーなんかですと12ぐらいね。そうするとマイナス2ですから、1ミリぐらいですかね。赤道より1ミリぐらい。はい。こういった感じで打ってます。それで赤道より P 点は若干1ミリ上ですよ。ほぼこれで直線じゃないですかね。やはりね、プロたち、上手いプロたちは分かってるんでしょうね。打感と転がりでね。で、こういうふうに打ってますよということです。そしてですね、ここにですね、実は軌道というのが入ってきまして、軌道です。これですね。で、これがレベルなのか、ライズなのか、フォールなのか、これがね、非常に重要なんです。先に言っておきますが、フォールはダメです。フォールアウト。振り下ろす。これはもう絶対ダメ。そしてレベルはいいんですが、一歩間違えたら一度フォールになっちゃうんですよ。わかりますね。で、ライズはそれなりにハンドファーストの度合いを増してマイナスロフトの度合いを増さなきゃいけないんですが、例えば3度のライズであれば間違って1度レベル気味にしても2度のライズなんですよ。逆にライズが大きくなる分には3度が4度、4度が5度になる分には順回転が強くなるだけなんで、順回転だとバウンドは出ちゃうんですけれども、ただぐいぐい前に行きますんでね。例えば時松プロみたいにあの方の画像解析してませんが、多分8度とかものすごいライズ、下からこすり上げってやつですね。私も他の自分の動画で上げてますけど、それはそれでいいんです。でその代わり若干弾みますよ。弾むんですが順回転で弾んでるんで、もう前へ行きますから、ショートパットに限って言えばもう問題ない。で問題はフォールはもう絶対ダメなんで、成績悪いですから、レベルで打とうとするとフォールの可能性も出てきちゃうっていうことなんですね。一度のズレで、あるいはアマチュアですから、レベルで打とうと思っててもフォールになる可能性はあるということです。はい、それで打つ方の動画で、打ち方の方の動画でも言ってるんですが、レベルで打つにはクロスハンドもしくは左足体重、そしてライズで打つには順手、そして右肩下がりで、ボールも左目ですね。ですからゴルフっていうのは順手が一般的ですよね。それで右手が下で左肩が上がって右肩が下がる。そうすると3度ぐらいのライズっていうのは一般的なんですね。はい、これがレベルです。レベルブローで何が悪いんだと、レベルブローいいじゃないかと。もちろんいいんですよ、悪くないんですよ。レベルブローでゼロロフトで打つには4度のパターで、ハンドファーストの度合いが6センチぐらいですね。ですから今4度のこのパターで地上高が9から12ぐらいまではいいですね。このぐらいは全然 OK です。エリアとして3ミリ、あるいは14でも大丈夫です。15、16になってくるとちょっとスコア悪いです。これ以下もダメです。6とか4とか地上高
スレスレはダメです。でこのパターの場合ね、このピンパターの場合はダメなんですよ。他の形状のパターであったり、もちろんここは 24mm 以上のパターもありますから、それはまた話は別ですが、一般的によく普及されているタイガーウッズなんかも使っているこのピン型ですね。これキャメロンに関してはそういうことが言えます。そしてですね、レベルの話に戻しますと、このぐらいですね。6センチぐらいのハンドファーストでシャフトが当然傾くんですが、ゼロ、ほぼゼロ、インパクトがゼロ、真ん中よりちょっと下あたりに当たって、そうですね、もう少し上げたいなという、このちょっと重心が低いですよね。若干上げたいなと。そして若干ですね、少しこうもうちょっとぐらいハンドファーストにしたいな。いずれにしろ、ゼロはそんな問題ないんで、ほぼ直線でいいんですが、このレベルの軌道は先ほど言ったようにフォールはもうダメだって言いましたよね。フォールは全然成績悪いんで、レベルで打とうとして一度こう狂っちゃってフォールになっちゃったら、もうこれアウトなわけですよ。ということは、これライズの3度ぐらい、こんな感じです。ライズの3度ぐらいであればいいんですけれども、ライズにしちゃうと結局ロフトが3度増えちゃうのと同じになっちゃうんですね。ですから先ほどなぜ9センチで2度マイナスなんだっていう話ですけれども、ライズの2度でハンドファーストが6度で約9センチですね。軌道に対してはマイナス2度なんです。ここです。これが90度じゃないんです。つまり地球に対して90度、地面に対して90度ね。そして軌道からするとライズになってるのでマイナス2度なんですよ。だから6度のハンドファーストで先ほどね、有名プロたちがこちらです。6度のハンドファーストで9センチマイナス2度じゃないかとね、3度のロフトのパターであればマイナス3度じゃないかと。そんなマイナスロフトで打ってるのかっていうのは、軌道はですね3度だったり4度だったりしますから、つまりマイナス2度でもこれね、松山プロもし軌道がですね3度であればプラス1度ロフトで打っちゃってるってことになるわけです、ね。で実際タイガーの場合は2度ぐらいの2度から3度ですねであるのと、そのアークが R がですね大きいんですよ。 135R ぐらいあるんで、よりそのライズなんですが、ほぼこのインパクトエリアではレベルに近い、そして確実なライズ、ホールでないというね、そういう打ち方をして、そして地上12ミリぐらいで打ってるというね、そういうことなんです。ですから4度から3度のパターを使う限り、もうハンドファーストは10センチぐらい取るっていう、9センチから10センチぐらい取って、そして順手であればライズになりますから、2度ぐらいのライズ、2度から3度のライズを意識する。そして3度のライズで結果的に1度がレベルに近くなったとしても2度のライズですよという、そういうことをやってるわけですね、皆さん上手い人たちは。はい、この辺が理解していただけたでしょうか。はい、そして、順手とクロスハンド、右足体重左足体重によってこの軌道の状態も変わってきますよということですね。そしてこれが極端な話、すごいライズですごいハンドファーストっていうこともあるんです。ありうるんです、これはね。でこれは軌道に対してすごいハンドファーストですごいマイナス6度ぐらいのロフトになりますが、実際には地球からするとマイナス1か2度ぐらいなんですよ、ここの面からするとね。でついでに言っときますと、上りになりますとね、今度この地面がこう上がってきますので、つまりこのようにですね、レベルで振ってるのが上りはフォールになりやすいんです。地面がこう上がってきますからね。これ分かりますでしょうか。地面がこう上がってきて上り傾斜2度とか言った場合、レベルで
打ってる人はフォール2度と同じになりますからね。でフォールは絶対ダメですから弾みますんで、つまり上り2度の傾斜、結構上ってんなみたいな傾斜の場合はまずはアッパー2度で、それがレベルなんですよ、地球に対してはね。そしてアッパーをより意識して、もうアッパー4度アッパー6度ぐらいしても実際には上りの部分こちらを相殺しますから、それほどライズじゃないですよということです。そして軌道に対してはやはりですね、90度ですと、アッパーの分その分上をロフトが向いてしまいますので、このように軌道からするとマイナスにしていくという、それによって地球の重力が起きているところからすると、地球からすると、垂直っていうね、そういう関係で打てばボールの転がりがバウンドしないで浮き上がることもなく、打たれた直後にスキッドは多少ね、インパクトの強さ 1,2 メーターであればそんなスキッドしませんけれども、強いインパクトのパワーね、エネルギー加わればその分多少はスキッドしますけれどもね、それでもスキッドは少ないという、そういうことなんです。はい、まとめますと、まず軌道も大事です。軌道は、レベルは悪くないで、ただ安全にいくならライズの 2,3 度がいいんじゃないですかということは、クロスハンドは危ないよと、クロスハンド悪くないんだけれども最下点で打ちやすい、レベルで打ちやすい、フォールは気をつけてください。そしてパターヘッドの厚みが24に対してボールは42あるから、必ずヘッドを浮かせて打たなくてはいけません。重心が合いません。それ浮かせる度合いは5じゃ少ない、6も少ない、7、8、だんだんスコアは良くなってきます。9から12、13、14ぐらいまでいいです。ヘッドを浮かせて打って、そして、10センチぐらいのハンドファーストにしてですね、9センチでも大丈夫です。軌道からするとロフトをマイナス 2ぐらいのイメージでインパクトすると、このヘッドのこの形状ですね、形状とそのロフトが上手にですね、ボールに作用してボールの転がりが良くなると、そういうお話です。次はですね、これ上がレベルで2番目の列がホールですね、これがライズで、ビリヤードに例えてますが、実際にパターフェースって面なんですけど、点で打ってるようなもんなんですよ。で、あるならばですね、レベルっていうのは横からヘッドが来て最下点で、打突する。そして先ほどのようにパターヘッドがこう地面から浮いてですね、そして重心が横からこうエネルギーが赤道上にかかるというのがいいですよということで、最下点で重心と重心が仮に合ってたとしてね、赤道上に打突する、つまりプラマイゼロです、ね、ロフトゼロで当たる4度のパターであれば約6センチはハンドファーストにして、34インチのパターの長さの場合ね、約6センチハンドファーストでインパクトすると赤道に当たるということですね。でこれ三角になってるじゃないですか。つまりあんまり良くないんですよ。これはですね、スキッと横滑りします。エネルギーが強ければ強いほど横滑りのパワーが強くなると、横滑りの長さも大きくなるということですね。そして、プラスロフトは打突位置がわずかではありますが赤道より下に来るわけですね。そしてこれはやや浮いてしまいます。ですから×が2つになってます。4度のロフトの実験しましたが、ものすごくデータ悪いです。ですから4度のパターのロフトがあるのを、相殺しないでハンドファーストにしないで打つということはもう 100% ボールの転がり悪いと、もう断言していいです。そのぐらいダントツに悪いです。これね。それからこちら、マイナスロフトはじゃあ浜辺式と書いておりますが、マイナスロフトはどうなのっていうと、結局この赤道よりも上に打突して、そしてレベルなんですよね。で、この場合はマイナスの度合いにもよりますが、実験の中ではですね、非常に速い13フィートぐらいのグリーンを想定した人工グリーンでやってますので、摩擦は生きた芝、水分を持ってる芝とは違いますね。ですから滑る。
ので、マイナス6ぐらいまでいけましたが、実際にはですね、プロのデータを見たりしててもそんなに大きなマイナスではないですね。ただライズと相殺してマイナス1かプラマイ0でやってますので、一応実験上はこれは悪くないよという、そういうお話になります。そしてフォールに関しては、ビリヤードをね少しやったことある方ご存知だと思うんですけど、上から下に打ち込むと、逆回転がかかってしまうし、ボールの行き場所がないですよね、地面ですから。ですから当然バウンドしてしまうということになります。でこれゼロロフトですよ。つまり、ハンドファーストにしてロフトを相殺して打突位置は赤道なんだけれども、フォール上から打ち込んでますので、これはダメです。で当然プラスロフトが赤道より下に来るので、もっとダメ、この逆回転が増えるんですね。これ矢印これ2つですけど、これが4つになってます、はい、そしてこちらあとマイナスロフトもこれもダメなんですよ。フォールの場合は、赤道よりちょっと上に来ますので、これもボールがですねやはり地面に行き場をなくしてしまってですね、バウンドしてしまいます。ですからフォールに関して言うと、ゼロロフトでもプラスロフトでもマイナスロフトでも全部ダメだということです。そしてライズですね。タイガーの例で言うと、ライズ3度のゼロロフトで打ってますので、このように3度のライズ角で、なおかつハンドファーストはマイナス3度ですね。軌道に対してもね、マイナスが3度だという部分です。そしてこれはもちろんタイガーもやってますし、非常にいい。多くのプロもこういった形で打ってると。ただその軌道が2度なのか3度なのか4度なのか、これはですねそのシチュエーションによっても違うし、プロのその時の状況によっても違う可能性もあるのでね、それからフラットなところなのか、そして打ち上げなのか、下りなのかと、これによっても違ってきますのでね、打ち上げになってくるとライズの度合いは大きくしないと結果的にレベルに近づいていっちゃうっていう部分もありますのでね、ちょっとここは要注意なんですが、平地ということで言うならば、ライズの3度でゼロロフトありです。そして、ライズ3度でプラスロフトになる場合は、やはり赤道より下に接点が来てですね、これ浮いちゃうんですよ。こういう打ち方をするとね、浮いてしまってバウンドしてしまうというのはダメですよ。そして、一番花丸になっているのがライズ3度のマイナス2度から4度ぐらいまでいけます。これは本当にグイグイ転がるんで、巡回転がグイッとかかってきますから、ショートパットでもね結構ボコボコなんですよ。グリーンってねよく見ますと弾んで、スーパースローカメラでハイスピードで見たりすると、ボールはバウンドしながら転がってってるんですが、そのぐらい荒れてるということです。ピタッとはいってないんですが、巡回転がかかってるとやはりそれをものともせずですね、影響が小さいということですね。それでグイグイいきますので、やはり狙ったところの左右にブレる率が減るという、そういうことになります。はい、はい、研究室ではですね、このような人型のパッティングロボットですね、これを使っていろいろな人間の体どんな風に動いてるのかなっていうね、そんなような研究もしてますし、それからこの精密なですね、パッティングマシンです。この台座をですね、高さを変えることができるので、このハンドルでですねぐりぐり回して高さをですね1ミリ単位でこのテーブルこれを変えることができます。ですからパターヘッドの地上高ですね、何ミリ浮いた状態で打つと、ボールがどう転がるか、そしてハンドファーストの度合いですね、ハンドファーストにして軌道に対してのプラマイゼロなのかマイナスなのかという、そういった研究もできます。そして、こちらがですね、図なんですが、この上の方を見ますとね、R135 ということで、135を支点としたアークですね。これがスミスがね130ぐらいなんですよ。そしてタイガーが135ぐらいね。そして、
今ですね、普通にレベルだとここなんですが、アッパーだとこのぐらいの違いがある。アッパーの3度、タイガーのアッパー3度となってますがね、このぐらいわずかかもしれませんが、このぐらいの違いがあると。で地上高が12ミリぐらい浮いて、こういう関係性ですね、ボルトの関係性。そしてこの34インチのパターで今上が4度4度で約6センチですね。4度のパターをロフトを相殺するには約6センチハンドファーストにするということです。1度で 1.5 センチですね。2度で3センチ、3度で 4.5 センチ、4度5度6度とハンドファーストの度合いですね。はい、ですからここですね、4度で約6センチですね。こここれで6センチですから、4度でね6センチ、10センチっていうと 6.5 度ぐらい、こういう関係になっているということです。はい、このぐらいのハンドファースト、このぐらいのハンドファーストにしてですね、初めて、インパクトロフトはゼロになると。そしてレベルで打つのはいいんだけど、フォールは危ないので、ライズの 2,3 度がいいんじゃないでしょうかというね、はい、そういうことでございます。いかがでしたでしょうか。やっぱりね、こうやって拡大してね見ていただくと、なるほどねというふうにね理解が深まったんではないでしょうか。私も実際に、ゴルフやりますけれども、こういうねパターヘッドで球を打つというね、この摩訶不思議なその現象がですね頻繁に起きるわけですよ。それはなぜなんだろうっていう、目指すべきゴールがわからないと練習の仕方もねどうしていいのかわからない。で今日は入ったけど明日入んないとかね、昨日入ったんだけど今日は入んないとかあるじゃないですか、パターってね。それから上りと下り、曲がるライン、フックラインなのかスライスラインなのかね、そういった時にやはり物理現象と重力とか、それから物体と物体がねぶつかる時のその現象っていうのをしっかり理解しておかないと、何が悪いのかっていうのがねわからないと思うんですね。ですからそういったことをちょっと改めてねお示しして、皆さん何かヒントになればね、いいんじゃないかなと思ってやっております。はい、パターヘッドの地上高に関してはパター形状によって全然違いますから。例えばマレットはマレットで違うんですよ。マレットとピンは全然違います。それから、他のパターンもねいろいろありますし、重要なのはパターヘッドの地上高重要ですよね。っていうことは形状ですよね。形がどういうシルエットをしてるのか、そして重心位置が真ん中なのか下なのか。上は少ないと思いますよ。だいたい真ん中か下なんですよ。で下だったら下でその分上げなきゃいけないっていう話になりますよね。それからロフトもゼロロフトっていうのと、それからレベルっていうのはね、ホールにつながるレベルに対してのマイナスロフト、これはねホールプラスマイナスロフトとかね、これは全然ダメなので、あくまでアッパーに対してのマイナスロフトですから、その辺もしっかり理解した上で、自分のパターはじゃあどう打つべきなのかっていうね、そこが大事だと思うんです。自分の軌道がどうなってて、自分のパターだったらこのぐらい地上高がしなくてはいけなくて、そしてハンドパーソンの度合いでロフトをどのぐらい相殺するのか、これも軌道によって変わりますしね、細かく言うとボールによっても違うし、グリーンの速さによっても若干変わってきます。この沈み具合とかね、そういったことも若干変わってきますので、今回は、ピンパターをね例にとって、皆さんまずは9ミリから12ミリぐらい浮いてますかということですよね。
それから上手い人たちは9センチから10センチぐらいハンドファーストに構えてハンドファーストで打ってますよっていうことですね。そしてアッパー気味、ライズ気味の2度から3度ぐらいで上手い人たちは打ってますよっていうことなんです。ですからまずはその辺を目指していただいて、もしバウンドしたりして明らかに距離感がおかしいぞという場合ですね、意図してバウンドさせて打ってるんじゃなくてね、フォールでバウンドしている場合、フォールプラスマイナスロフトでバウンドしている場合、これは直さなくてはいけないし、アッパーで、オーバースピンでバウンドしている場合はそんな悪くないんですよ。グイグイいきますからね。で、私が他の動画でも繰り返し言ってるのは、下りとかね、横のライン、これがですね、そんなに転がりのいいボールは求めてないです。平地と、上りです。あるいは強い上りですね。そこでグイグイ転がってくれないと、下りでグイグイ転がっても困っちゃうんですよ、これはね。ただ力の伝達が適正でないと下りも距離感が合わない、ね。ただね、下りはそれ以外に重力の問題もあります。それからパター全体の重さもあるのでね、またの機会に下りと上りに関してはね、説明をさせていただきたいと思います。はい、いかがだったでしょうか。ぜひね、皆さん少しでも参考になれば、いいなと思っておりますので、どうぞコメント、ご質問あればね、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。失礼します。